足柄サービスエリア、下り、からバス駐車場への徒歩 RTA。今回は、南側男子トイレから大型駐車場マスへ徒歩で向かいます。関東方面から西向きの長距離バスに乗車する際、必ずと言っていいほど立ち寄るので、皆さん予習がてら、確認しておきましょうね。ポイントはただ一つ。屋根のある通路を目印にえっほするだけです。すると早速、バス専用駐車枠が出てきますので、自分の乗ってきたバスに向かっていきましょう。よっぽどのことがない限り、バスはここの駐車スペースに駐車します。女性用トイレは、男性用の手前にあるので、所要時間は少し短くなります。バスが見えてきました。ということでタイマーストップ。皆さんもトイレと仲良く良いバス移動ライフを。